省エネでスマートな生活を省エネルギーセンターがお送りいたします。やっぱこっちかな。スキーに行こうの巻、はあ、スキーなんて何年ぶりだよな。学生の時一緒に行ったじゃない。俺たち学生時代付き合ってなかったよな。やっほー。ちょっとみんな注目してください。どっちがいいと思う？銀色の方がいいんじゃない？宇宙人みたいで。スノーボーの方がさ、もっといいウェアいっぱいあんのに。ああ、そうか、その手ね。ほら、アイコも急ぎなさいよ。電車に乗り遅れたらスキーもスノーボードもないんだからね。わかってる。じゃあこっちにする。うん、こっちもいいけどね。こっちにする。あれ、母さん荷物を。何言ってんのよ。手ぶらが楽だから全部送ったわよ。省エネになるから電車で行こうって言い出したのあなたじゃないの。あちゃー、着てけばいいじゃん。電車の中でビールが OK ってのはいいよね。車運転しなくて済むんだからさ。それ持ってくの？買えばいいじゃん。なんもうちから持ってくことないでしょ。うん、お電気は OK ね。戸締まりも OK。 よし、これとこれどっちがいいと思う？知らない、自分で決めて。あれ、どっちがいいと思う？両方入ってけ。行くぞ。今年もゲレンデに恋の花咲く季節がやってきた。バスや電車の旅は雪国に幸せを運んでいるのです。2月は省エネルギー月間。各地でさまざまなイベントが開催されました。スマートコレクション1999では、地球に優しいスマートなファッションをテーマにたくさんの作品が出品表彰されました。また NX99 では省エネルギー新エネルギーの展示と発表が行われ、一般の方の理解を深める場となりました。省エネは明日の地球への思いやり。暖房温度は20度を目安にするなど、冬の省エネルギーにご協力ください。省エネルギーセンターから。